な顔してコツンしてるやつとかさ。カメさん、だるまありがとう。朝寝て時々関西弁出るよね。え、こんなに関西スモッチしておらんらしいで。でも確かにリオピさんとおってさ、リオピさんから関西を感じたことないかも。なんか誰か言ってたやん前、なんかリオピさんは全然関西弁じゃないよみたいな。確かにリオピさんとおって関西を感じてないわと思って。くるみねさんも関西積もってないもんな。なんでな、なんでな、あれ。関西人なんでやねんって言ってるからね。え、なんでやねん。あ、やばい、言っちゃったやん。この前の10期数人でゲーム配信やってたやつとか、キャンプとかの雰囲気があかりんとかね。あ、そのそんなにあかりんさんに似てますか。なんか言われんねんな最近、あかりんさんに似てるね。嬉しい、自分で思わへんねんけど。ご両親が関西、全然東北ですよ。なゆきさん、かわいい、ありがとう。りょうぴが長所、標準語話せることって言ってた。いや、まさのも標準語話したい。まさのも標準語話したい。でも宮城帰ったら標準語なんねん。いや、その場にいる雰囲気じゃない？なんやろな。分からへん。東北の人やねんから標準語なんだ。え、東北ってさ標準語じゃないん？あ、じゃあ浅野が東北で標準語やってん。分かる？浅野とやっぱ宮城の都会やったから、なんかそんな田舎とかじゃないから、なんか田舎語とかじゃないからさ。もうびっくりしたと思うよ、大阪に住まって。え、ママに結構会ってるからな、大阪来てから。仙台中心部やんな、仙台中心部は標準語やから。なまってる人おらんかったの、周りに。おばあちゃんぐらいか。宮城でも都会で、宮城都会やから。もうみんな言ってこないね、宮城都会やから、ほんまに。田舎じゃないね。だって、大阪にある、あれやで、ね、お店とかあるんだよ、結構、宮城。だって、大阪で見るお店結構あるもん。大阪歴何ヶ月？え、だってセレクションあれやろ、ずっといるってことやろ。あれじゃない、セレクションって何月？ 5 月か。最終セレクションって5月か。56785ヶ月。まさの5ヶ月大阪におるらしい。やば、やばすぎ。だってその最終セレクション終わって1週間後にはもう大阪引っ越してこなあかんくて、1週間しか宮城におらんくて、で学校に挨拶行って、毎日宮城も慌ただしい生活をして。お前、人生ってすぐ変わるから。5ヶ月でそんな染まるん、やばいな。でもあれかも、なんかあれじゃない、そのオーディションを受けるにあたってずっと見とって NNB の動画を、 NNB の動画をずっと見とったから、それも影響あんのかも。夜な夜なずっとアイドルの動画こうやってずっと見て泣いててん、一人で。そしたら鳴ってたわ NNB に。すごっ。
NNB48 になるので卒業します、あの転校します、え、なんでして、あ、その言ったっけ、あ、その言ったっけ、言ったってみんなに言ってきてん、あ、でも NNB って言っちゃあかんくて、まだその時は、だからあれよ、あの某アイドルに合格してみたいな今の先輩誰推しですか、めっちゃおんねんけど、どうしよう、決められへん、え、決められへん、でみんな好き、決められへん、もうみんな優しい、なゆきさんハートありがとう、こんばんは、しかもな、さながそのアイドルに なるので学校辞めますみたいに言った時にみんなテスト終わりやって、で朝の別室で待ってるみたいなやつやって、で荷物全部その日に持ち帰らなあかんからキャリーケース持ってっててん学校に、で何この人みたいな、大阪から直接来たみたいな言われて、みんなにえちゃうくてみたいな、えちょっと今から話あるからみたいな感じで言って、みんな座らせて、でなんか言って、でその日卒アルの撮影もあって、で卒アルだけ写っていいよって先生に言われたから卒アル写って、でタクレスの子にはなんか自分からいいやみたいに言われたから、なんか朝のだけもうなんか何バック斜め掛けバックみたいなやつやし、学校1ヶ月行ってなかったから最終セレクションで、でえ何してんのみたいな言われて、実は今日でみんなバイバイなんだよねみたいな言って、めっちゃ聞かれた、みんなにえ何すんのみたいな言わへんよな、そんな懐かしい、めっちゃ懐かしいわ、急にこんなうるさい女がさ学校から消えたらそりゃあれやんな、何があったみたいになるような、死んだみたいになるようなこんなうるさい女が学校から消えたらそれなるよ、何してたみたいな言われた、怪しい勧誘に引っかかったんちゃうって思われたかも、いや確かに朝の引っかかりそうやもんな、やばそうやもんな朝の、朝にはおでこ嫌いすぎ、嫌いすぎて、え、おでこ光ってる？前髪ちゃう？学校でもそんなに喋ってたんや、え、めっちゃ喋ってた、うるさかったもん、だって文化祭とかめっちゃ楽しみタイプやったもん、そのしかもさ、スクバもジャラジャラしとったしさスクバもジャラジャラしとってさ、ほんまに JK やったからさ、その今の学校ではそんなことないねんけどさ、放課後もめっちゃ遊んでたしな、朝誰とでも話しそうだから友達よ、そう朝のみんなと喋ってたと思う、喋ったことない人いないと思う、なんかもうすれ違う、ねえこれってさ何するのみたいな感じで話しかけとったから、何これってさ何々なのみたいな感じですれ違うとみんな誰かに話しかけてるタイプやった、でも午前中はもうほぼ生きてないね、朝な寝てるから、寝てるっていうかなんかもう眠そうな子、なんかもう多分先生からも「あこの子眠いやろな」みたいな感じだったと思う、午前中は、で午後になったら元気出てきて、もう帰る頃には元気いっぱいみたいな、同級生にいてほしかったわ、ほんまにやばいと思うで、朝のおてんぱ娘やったんでね、今も変わらへんやろどうせみんな言うんやろ、もう変わってないやんって言うやろ、
めっちゃうるさいねんな昔から。取り扱いに困りそう、よく言われますわ。ほんまに朝だって難しいって言われる。朝ちゃんと学校行ってるだけで偉い。朝菜は朝学校行くまでのバスで寝るっていうのが幸せを感じながら行ってた。静かだねってみんな寂しそうに言ってる。それね、来たで引っ越した時。朝長いなくて学校が寂しい、学校が静かで寂しいねんけどってメール来たわ。まっちゃんさんありがとう。ケーキよくあるレッスンで100万あなたのアイドルになれますみたいな、あるよな、なんかありますよねそれ。でもそういうのには騙されへんね。だいたい宮城時代のサーチャー想像できて変わらんくない今と。今と変わらんけど別に。いたたたたたたた。やばい、8時半じゃない今。朝のクイズの時間が来るんですけど。地元自慢のアイドルになりたいですね。やりたいよな、宮城の大使とか。でも NNB から宮城の大使できるんかな。ベリメさんありがとう、ハート。そんなクイズこんなのか、あ、自分で考えました。こんばんは。ライジングさんありがとう。あちじゃんだよ、ほんまに。じゃあやろうかな。いきます、いきます。第1問、じゃじゃん。アサナが言われて嬉しい言葉は。じゃあ20秒待ちますね。20、19、18、17、16、15、14、13、12、11、10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。ブブー、はい、誰か書いて。はっしょうさんじゃない、いつものここまで。ここまでは、ここまで、ここまでいいわ。ここまで、ここまで、ここまで。はい、来た。あっちさん、ここまで。やっていきますわ。スティッチさん、かわいい。大正解。かわいいが一番嬉しいから。かわいいが一番嬉しい。大好きも嬉しいけど、かわいいが一番。あやかさん、めっちゃかわいい。え、かわいい。かわいいが一番嬉しいからな。あやかさん、こんばんは、こんばんは。なちゅらさん、かわいい。ここらさん、かわいい。え、みんな会っちゃってる、どうしよう。簡単すぎた。年齢に必要なんです。え、それも必要、それも必要じゃない、それも嬉しい。こんばんは、かわいい。ね、みんな使う、簡単すぎた。おもろい、おもろいは嬉しいけど嬉しくないわ。モデルさんみたい、モデルさんみたいも嬉しいな。かわいい、ゆさぽんさん、大正解。かわいくなった。え、かわいくないと。あかんな。かわいいじゃないと。宇宙で一番可愛いです。大好き。え、ひなさん、さっき言ってた、言ってたよな。綺麗よね。可愛いや。今日も可愛いですね。可愛いだから、ちょっと今、膝かっこいいです。
癖。え、どんなカウントダウンしてますか。そのかわいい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 。ベリーマンソン、ベリーマンソンさ、おったくない。あれおらんねんけど、初挑戦ですか。当たってないだけ。足の口開いてない。ああかんあかん。かわいいモデルみたい。かわいいだけ正解。いいよ、タカテルさん。きれいきれいじゃない、かわいい。ジョーさんかわいい。パワーをもらえる存在です。なんかちょっといい感じすぎてさ、迷ってきた。めちゃめちゃかわいい。オッケー、口元がかわいいね。で口元をいじってきてるからちょっと却下。大人になったね。大人になったね。大人になってるますか。トトヤンさん、ハートありがとう。正解は可愛いでした。いたたたた、正解も可愛いでした。第二問書いてくわ。あれあれあれ、ペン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 、いたたたた。はあ、明日明日明日朝早いの嫌やな。マチさんありがとう。1問目は何ポイント。1問目はだいたい1ポイントやから。あやんき頑張って、ありがとう。頑張りますわ。日高小泉さんありがとう。明日朝は何時起き。6時嘘、7時、嘘、6時45分。分からん。6時45分か7時に起きたな。セーフ。サダヒアさん、モンブランありがとう。明日先生との補習決まってるからさ、ちょっと悲しい。はあ、早く帰りたいのに。明日は朝一するん。明日はできひんかもな。バタバタしてるわ、明日のさ。第二問、第二問な。おしゅうやっちまった？ちゃうで。浅野が課題のやり方がわからんくて先生に教えてくださいって言ったから自ら補習。ほんまにわからんくて。え、どうしよう。マスさんありがとう。星できた。できちゃった。やったらいい？ 2 問目いっちゃうよ。2問目言っちゃうよ。もう今日ツインにすればよかった。マディさんありがとう。マッチャーさんありがとう。行きます。30秒待ちますね。これは30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15
14131920891087654321ポップポン。ここまでは佐藤さんありがとう。来た、初島さんのここまで行きます。さっきと、あ、確かにかぶっちゃった。まあまあまあ、そういう時もあるような。え、全然気にしてなかった、すいません。でもみんな分かりやすかったんじゃん、これ優しい問題ちゃうな、可愛しくなってこない。やっちゃった、やっちゃった、そういうとこ考えてなかった、かぶるわとか考えてなかった。高瀬さん、やっちゃった。美容オタク、美容オタク褒めてる、ありがとう。誰とでも楽しく話せるフレンドリーさ、やっぱ朝なんて誰とも誰とでも話せるんや。直行さん、直行さんさ、おらんかった、おらんかった。ゴーシーさん、プルプルの唇、ゴーシーさん、可愛さの塊、ペリモンファン、ペペペペペペペ、ウサポンさん可愛い。さっきのやん。コツンが可愛い。朝十一さん今入れたんかった。もう一回か。十一さんどこ？おっとおっと。入れてなかった。ひなさんメイクが上手こだわってます。ひなさん。デコルテです。デコルテってどこ、ここ鎖骨、鎖骨ですか、デコルテって。髪の毛かわいい、サラサラですか。まちひろさん、頑張って偉いし、かわいいな、コツンコツン。可愛いを極めてる。歌もダンスも勉強も何もできてすごい。え、何もできひんねんけど、嬉しい。申し訳ないけど全て苦手。毎日生きててないよ。あった、ね、八条さんさ、2個目ちゃうか、ちゃうな、いい声やん。バックさん、トドさんありがとう。だるま今日も可愛いよ。オッケー、みんなありがとうございます、嬉しい。スーシャーさんありがとう、みんなありがとうございます、皆さんありがとうな、嬉しいですわ。やっぱショールームのいいとこやから、アサナクイズのいいとこやからな、これこれアサナクイズのいいとこやから、たくさん褒めてもらえるっていう。ナチュラさんありがとう、あ、おかえりなくなった、なくなった、そういえば何やったやろあれ。なんかさ、今エアコン何もつけてないねんけどさ、なんかおすすめある？冷房か暖房か、今ちょうどいいねんけど。エアコンってつけなくてもいいやつ、エアコンってつけなあかんやつ、エアコンってつけなくてもいいやつ、なんかつけないとあかん、健康に悪いとかある？アサナクイズって実際アサニアフヨタイムでバレた。バレた、つけ
けなくていいんや。じゃあつけんとくわ。つけなくて今ちょうどいい。もう絶対絶対寝るときには寒い。宮城って冷房つけなくても良さそう。でも去年の夏暑かったな。昨日の子供の頃に寝たかったもんな。せがれなあ。でもあのケーキ屋さんっぽくない？お花屋さんもなりたかったって言った気がする。いや言ってない。お花屋さんは絶対なりたくなかった。いやなりたかったかも。でも虫苦手やから言ってないな確か。ケーキ屋さんは絶対言っとった。あ、それでケーキ作りのおもちゃとか全部買っとったもんな。第3問だって1億ポイントやっちゃったもん。1億ポイント締めやね。ケーキ屋さんやりたいもん。かわいいケーキ作りたい。まず何やりたかったかな。ちびあさなの写真みたい。あれに載せてますよ。芋に会、芋に会で載せたような芋のあさな。なゆきさんありがとう。好きなケーキベスト3？ え、ケーキってケーキ屋さんに売ってるようなケーキのことやろ。悩む。なんやろ。全部好きやもん。生クリームたっぷりやったら何でもいいの。でもそのやっぱ公式 X でケーキ食べてるからな。チーズケーキが好き。わかるー。チーズケーキ美味しいよな。チーズケーキ食べたいね。チーズケーキ食べたんやん。悪い。イベント最終日にスーパー逆転朝のクイズが。もちろん。もちろん。チーズケーキ美味しいよな。食べたくなってきた。明日学校にチーズケーキでも持ってこうかな。コンビニに売ってる。モンブラン好き。え、モンブラン甘いのやったら好きだけど、になんかあれあれやん、なんかに苦いやつ、苦いやつは気にな、あんま食べへんの。つりきさんハートありがとう。ベイクドチーズとレアチーズ、え、どっちも好き。チーズケーキ大好きやね。あ、その学校にコンビニスイーツ持ってく系女子やったから、宮城の時。やば、明日のお弁当の材料なんもない。うわどうしよう、うわどうしよう。まあ朝コンビニ寄る時間ないねんけど、そのバタバタしすぎて。頑張ろう。ちょっと学食には倒れたくないみたいなとこある。マジで材料なんもない。豆腐しかない。お家に豆腐しかない。あ、スープあるわ。スープでも朝からちょっとおにぎり逃げのだるいな。あ、わかった、お芋持ってこう。うん、それでいいや。え、でもスープ明日寒いですか。寒い？いやでも絶対明日は甘いもの食べたい。お昼無理無理、スープとか無理。普通に明日絶対絶対朝の甘いもの食べたくなる予感がするから、コンビニ寄るわ。
そういう時もあるよね。じいさんありがとう。今日朝寒すぎたよね。ごめんなさい、朝起きてない朝寝とった。でも7時ぐらいに1回目覚めて、寒かったな確かに。夜も寒かったけど、さっき帰ってくる時めっちゃ寒かった。なんで今日なんかこんなに寒いん？毎日寒いけど。起きてないんけど、だって今日休みやもん。寝かせて休みの日は寝たい人やねん。寝とった。でなんか一回スマホ見たら、あのイロハンからメッセージ来とって、あの後で返信しようと思ってもう一回寝た。学校行ってる間に掃除してもらう。え、なんか明日ママはなんかランチしてるらしいから、てかお家の鍵朝なが持ってるので、渡せません。学校に来てくださらないと渡せません。明るい、やばい時15時間とか寝る。なんで15時間も寝れるんですか。さあもう寝たい。本当は15時間とか寝たいねけど、なんか起きちゃうねんの。てかさ、絶対深夜3時間ぐらい、3回ぐらい起きんねん。絶対3回ぐらい起きちゃうねんの深夜。時間に焦ってんのかな。でもう起きる時間より全然早いねん見たら。でもう一回寝て、で見てまだ早くて、もう一回寝て起きたら遅刻みたいな。ポストに鍵入れとくとかないんだよね。入れないんじゃないかな、分からへんな。明日三者面談ちゃうで。明日の時間に何やったっけ。明日さんテスト返ってくるんちゃう。明日テスト返ってくるんちゃう。やばい、心が痛い。楽しみやさ、テスト返し大好きやねんな。明日さんテスト返ってくるんちゃう。やば、やばすぎ。テストの点数発表会社あり。あ、全然全然いいですよ。しますよ、します。全然しますよ、結果発表。やばそう。いや、やばそうやな。悲惨な結果が待ってるわ絶対。高校生の時テストの点数なんて気にしてなかった。え、終わったら気にしない。楽しいもん。その通知表も発表してやめてください。通知表はやばいから、ほんまに。でも1はないよと。え、わかんない、1あったっけ。公認の時点数発表楽しみにしてる。朝には一番点数上がった時何点。え、14点とかちゃう。音楽14点とかやった気がすんねんけど、確か14点とかやった気がする。ほんまにはその音楽とか勉強しないから14点とかやった気がする。数学の先生からの赤点レギュラーだった。いや、私の友達さ、めっちゃ勉強するのにさ、毎回赤点の人ってさ、めっちゃおもろかってんの。みんなに何の勉強してんのって言われてた誰よりも勉強すんねん。誰よりも深夜まで起きてるし、誰よりも朝方何オールして学校来んのに絶対赤点やねん全部のテスト。で、何を勉強してんのって言われて朝のも言っとったな。何を勉強したらそうなったの。ミュージシャンで音楽欠点は欠点すぎる。え、だからリズム感がないねん。その、え、マジこれダンスに響いてるから。あ、せな、絶対子供が生まれたら、子供が生まれたらピアノ習わせるって決めてるから。ほんまにピアノ習った方がいい。マジでこんなリズム感ない女に生まれさせたくないもんだ。
あとなんかダンスとかに役立つものを習わせるわ。あ、さ、結婚するん？結婚とかはさ、いつできんの？ピアノ習って、ほんまにピアノ習った方がいいよな。あ、そのほんまにピアノ習っとけばよかった。絶対音感がある子供にしたいんだね。え、ちゃうくて、なんかリズム感がある、ちゃんとそういう音程を取れる子供が欲しい。子供じゃない。やっぱ後悔してるから、そのは。音感がなくて。リズム感とか。ちゃんと音楽を聴くっていう習慣を学ばせたいな。フータンとかさ、もうほんまにうまいやん。リズム感とか。ほんまに欲しいねんけど、そういうのないやつ。水泳は？水泳はどっちでもいいと思う。だってどうせ学校でやるから。まあ、習っててもいいことあるけど。でもプール行かんくなるからさ、大人になったら。なんかハワイとか行く人やったら、まあ習っとった方がいいと思う。溺れへんように。だから親が子供に勉強しなさい、わざわざこの子に勉強しなさいって言わんと思うな。朝流しないから。でもピアノは習わせるわ、絶対。男の子、男の子、男の子は習わせないかな。ソルバー習ったら結構役立つわ。電卓あるけど習ってた方がいい。でもさ、浅野がさ、子供の頃にはさ、もう子供の子供の時期にはもう発達しすぎて、ヒエさんとかなさそうじゃない？ハワイ行く人習ってなくてもいいやろ。おもろすぎる。え、なんで？ハワイ行く人は習っとった方がいいね。プール泳ぐやろ、だって。プール習うんちゃう？プールじゃない。泳ぐんちゃう？ハワイとか行ったら。あ、でもバカンス楽しむ系女子やったら、まああれやな。泳がんか。顔大事にするから。え、ハワイ行きたい。誰か連れてって、ハワイ。ハワイ連れてってください。誰かハワイ連れてって。誰かハワイ連れてって、朝のこと。ちょっとハワイ満喫したいな。ハワイ行ってもあんま泳げるやろ。え、嘘やん。確かに顔崩れるもん。スマホ使ってから漢字が書けなくなってきたよ。あ、その漢字だけは得意やからな。沖縄の人泳げない人多いよ。いや、その沖縄の人じゃないけど泳げるよ。あ、どういうことなの。ハワイ高い。ハワイっていくらぐらいするんですか？そのハワイ一回しか行ったことない。ハワイ行った時毎日、え、ママにあの芋の写真送ってもらった時、ハワイの写真いっぱい送られてきて、ママから、あのほぼアイス食べてる写真やった。朝に走るの得意？みんな知ってるやん、朝の走るの苦手って。みんなキャンプで見たやん、朝の走り方。朝にはええよ、もうすぐ誕生日。え、誕生日プレゼントハワイくれますか？ハワイ税込みで今に、え、20万なん？やば。韓国も行きたい。韓国で美容巡りしたいな。一回行ったんやん、海外行った。すごいや、海外行ったことないよ。ハワイしか行ったことないんですよ。韓国行きたい。でも今の時代韓国寒いよな。そんな行きたいとこ全部寒いやん。そのハワ、でもハワイ行ったらやけどじゃない、何やったっけ、日焼けしそう。そのずっと日がささしてそう。私も韓国行きたい。韓国行きたい。お前に韓国料理食べたいし、韓国料理食べたいし、
オリアンやったっけ、オリーブヤング行きたい。美容巡りもしたい。韓国やったら、え、1万5000円で行けんの？え、ちょっと休みない？朝の、朝の休みない？朝のパスポートならあんですけど、ちょっとない？朝の休みないかな、韓国行かせてくれへんかな、ちょっと相談してみようかな。いつも大阪の、え、鶴橋行ってみようかな、鶴橋行ってみたいんですよ。何があるの鶴橋って、食べ歩き、行きたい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 、鶴橋行きたい。えー、明日学校なくして、ちょっとそういうの行動したい女やからさ、すぐ行きたくなる。え、韓国行きたすぎ、やばい、泣きそう、韓国行きたくて泣きそう。韓国行きたい、韓国行きたい、ユニバ行きたい、ユニバも行きたい、ほんまに誰か誘って、ユニバ、え、みーちゃんにこの前誘われて、明日行こうやみたいに言われて、お話し会の次の日やったっけ、で、なんで朝に行かんかったっけ、あ、そのテストで行けんくて、で、みーちゃん明日行こうやもうって帰ってきて、あ、その行けへんって、明日テストやねんって。食べ歩きもできるし、キムチとかチャンジャとか美味しいものたくさん、行きたい行きたい、朝の香り学校行っていいの、行ってください、ぜひ朝の香り行ってください。宮城遊ぶとこないもんね、ほんまになかったな、宮城で遊ぶとこ、やけど遊ぶとこはないけど、毎週遊んでたけど、毎週遊んでたけど、何してたんやろ今もさ、何してたんやろ、何してたんやろ、毎週毎週ミニバのホラーナイト行きたい、え、なんか学校の友達がホラーナイトの話しとるけど、その怖いの無理やか、フランシュコリアンタウン、え、難波から2駅なん、行けるやんさ、え、行きたすぎ、韓国は来る、え、だからクルミネさんと行きたいな、その韓国は絶対に案内してもらう、そのクルミネさん、でもちょっとクルミネさん朝活人間やから、ちょっと朝のに厳しい絶対クルミネさん朝から活発女やもん、朝の朝から活発に動けへんもんな。ちなみに僕か、旅行会社に勤めてるで、え、ちょっと朝菜安くしてくれません、朝菜に安く韓国行かせてくれません、韓国じゃない、ハワイ、韓国も行かせてほしいんですけど、でもハワイって時差ボケしてた記憶しかないねんけど、わかる、昼活派、ランチが一番楽しいから、モーニングとかじゃないから、ランチが一番楽しい、この前アイさんと話してたと、朝から仕事してランチするのが一番楽しいよな、幸せよなって、そうやね、朝早くから仕事行ってランチするのが一番楽しい女って感じ。前に GSGK でもつらせた、え、誰の GSGK、 朝昼活派なのに、朝か、朝なのオンライン、朝早すぎて寝坊しないかも、朝のが一番心配、アラーム一本置き全部で、ママ今起こしてって言ってる、でもそのオンライン終わった後は自由やから、そう、その後にアイシャンとランチ行った、アイシャンが朝なは別にお腹なんかそんな朝から動くとすかんへんタイプやねんけど、アイシャンがもうお腹すきすぎてどこでもいいみたいな、もうやばい、もうクソゴゴソゴゴみたいな感じになってて心配すぎて一緒にご飯行った。一緒に韓国料理調べとって、ここが近いんじゃん、そこがいいと思うみたいな、朝なってさ、そういうとこ優柔不断やからさ、めっちゃ申し訳ないねんけどさ、一回行ったとこがランチなくて、でもうちょっと歩くよって言ったら、えーとか言ってたらいいじゃん、お腹空きめっちゃもろかった。難波のお店全部制覇したいな、
明日の配信時間決めな。明日8時からしかできひんやった、忘れとった。帰るくわ後で。はーい、はーい、ハワイですか？大阪行くときはゆいなちゃんの TikTok 見てお店決める。え、ゆいなさんが紹介するお店全部あるよな、美味しそうよな。はあ、ほんまにはな。まさらもゆいなさんとご飯行きたいな。あと1週間頑張れば朝内にあると思うとワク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 。ほんまに握手会までにはやすよ、頑張る。うん、日高浩二さん朝8時ちゃうで、夜です。朝明日起きれると思う、みんな。明後日は頑張る。明日朝起きれるかな。まずお試しでやる。え、お試し来るんですか。楽しいね。オートマフェス距離近い。オートマフェスって距離近いんか。でも休憩生さんがなんか周り囲むみたいな言っとったな。まあもう全方向から見られるらしいですね。やばいやん、緊張しちゃうって。する活動はしたかな。明日焼肉です。マジそれほんまにリアルイベントまで痩せる。まあ、ほんまにな、やっぱアイドルやからそのも絶対痩せてへんからな、絶対。 N コメ外れたからオートメスで行きます。え、オートメス来てくれるんですか。オートメス楽しみやな。どんな感じなんやろ。去年行かれた方いないですか。オートメス、え、寒い、暖房つけますわやっぱり。寒すぎる。え、急に寒い、怖っ。寒すぎて怖っ。焼肉で葉っぱしか食べへんのやろ。え、朝の焼肉めっちゃ食べるからちょっと申し訳ない、普通にほんまに申し訳ないけど。宮城も雪積もってる。ほんまにそれ嘘でしょ、絶対嘘やん。ほんまに。オータムフェス何とも量そうなん。去年行ったけど会場が違うね。やっぱり去年と会場違うよな。何やったっけ会場名、なんか難しい感じやったな。焼肉好きな部位どこ。タン、タン、でも朝の焼肉でお肉というよりも冷麺を食べたい人なので冷麺を食べたい人ですね。でもその日によって違うから、その白米食べたいか冷麺食べたいかビビンバ食べたいか。一時期ビビンバにハマってて、一時期ビビンバにハマって、その次で今冷麺。でも今はどうか分からへん、もう2ヶ月ぐらい焼肉行ってないから。あ、そう、2ヶ月焼肉行ってないわ、やば。宮城寄った時毎週食べとったのに、なんでなん。それそっか、僕はビビンバ食べたい派。ビビンバ食べるか冷麺食べるかご飯食べるかな。でもどんどん流行りが違うからさ、やっぱその最初白米、絶対白米やって。でもなんか白米でご飯、あ、焼きお肉で白米食べれへんなみたいに気づいて、次ビビンバやって、で次冷麺になった。で冷麺にお酢をも死ぬほどかけるっていう、もうほぼお酢飲んでますみたいな冷麺が好き。焼肉屋さんで食べるアイス美味しいよね。焼肉屋さんのデザートも必要やからな。スラッシュで焼肉、あ、その韓国料理なんでも好きですよ。トッポギとか好き、チーズトッポギとか。宮城に乗った時はよく頼んでましたね、チーズトッポギ。一人でのご飯とかチーズトッポギよく頼んでたわ。
なんか第二のグルメ担当になれそうやな。え、気づかれました？気づかれたん？こんばんは。第二のゆうなさん目指すわ。じゃスリア橋コリアンタウンはでかいよ、楽しいよ。コリアンタウンってどんな感じなん？新大久保みたいな？新大久保とはちゃう？新大久保みたいな、第二の新大久保みたいに言わへん？鼻かゆ。チーズハットクとか食べたいねんけど。こんばんは。でも鶴橋って危ないって言わへん？なんか危ないんちゃう？ほら新大久保よりかはディープやぞってきてるもん。やばいやばいやばいんちゃう？新大久保なかなか怖いけど。第二の新大久保やんな。なちゃさん、ハートありがとう。鶴橋危ない。ほんまにやばいんや。そんなにやばいんや。くるみ姉さんと行こう。危ないとこはくるみ姉さんと行くべきや。あと強いから。いや、コトチやな。コトチ結構そういうの強いからな。コトチそういう系全部強いからな。いけるよ、いけるよみたいな感じの人間やからな。波ゆかとか良さそうやな。波ゆかと行こうかな。波ゆかするのビビらへんタイプやから。くるみ姉さん守ってくれそう。えんちゃんかさやちゃんさん、ハートありがとう。守ってくれそうな人と行こう。波ゆかも守ってくれそう。いやー他弱そうやな。全員全員弱そうやな。あかんな。考えてみたけどあかんわ。全員弱々しそうやん。コノンとか泣きそうやん。しかもさ、韓国語やろ、多分鶴橋って。くるみ姉さんに韓国語翻訳してもらおう。マチさん、ハートありがとう。マジ、くるみ姉さんと韓国行きたいな。韓国行きたい。くるみ姉さんの鶴橋から挑戦しようかな。でもくるみ姉さんのコムあれ行くから。連れとんとんじゃない、何やったっけ、忘れた。マラダ。ひなさんありがとう。なぎちゅうして。お疲れ様。朝にゃ無音だけど来ました。とくちゃんやっほーん。お疲れ様。公演終わりですか、とくちゃん。あれ今日とくちゃん夜公演入るって言ってたよな。たっくん TY さん、韓国修学旅行で行ったな。修学旅行？韓国ママと一緒やん。キラリン様って？面白い女やばい。面白い女やばい。かわいい、たくさんありがとう。かわいいかわいいかわいい。みなさん、星ありがとう。見て下かわいいかわいい。朝長崎かわいいって言ったかね。かわいいかわいいかわいい。
アサナが韓国、あ、違うわ、韓国でめっちゃコスメ買って荷物持ってした記憶がしかない。やっぱコスメ買うよな、わかる。マサベルありがとう。マサありがとう。握手会で直接可愛いってみようかな。え、多分やばいで調子乗っちゃうじゃん。ひなさん愛してる、ありがとう。ひなさん送ってくるの全部可愛くてちょっとやばい、怖い、普通に怖い。なおさんありがとう。うん、まつちゃん、まつさん、くまちゃんありがとう、ありがとう。ボン、ボンロイトさん、ハートありがとう。多分朝菜と趣味一緒。いやさ、朝菜気づいてたで。ひなさん朝菜と同じものが好きやろうなって気づいてたで。ボンさんありがとう。くまちゃん。え、ここニキビ？ちゃうか、前髪か。よさありがとう。もうあとイベント、あ、待って、テロップ書いてないやん。マールさん、あんたありがとう。リアルイベントで服かぶったらおもろい。え、かぶるんだよ、その姫様や。クルネとともちゃんとグルトスプ行ってたよね。クルネともちゃんと、あ、そうやで。何食べてた、お二人。何食べたって言ってました？今日聞いてないわ。コナンがアサイボール食べたの聞いた、ゆきのさんと。ハンバーグドリアと。ジュキ何食べてるんやろ、分からへん。そのジュキみんな何食べてった？絶対今年ハンバーグドリアやろ、絶対今年ハンバーグドリアやんな。朝菜は多分そう予想してんねんけど、絶対今年ハンバーグドリア頼んでるやろなって予想してんねんけど。サスリンとアカリンクの、え、かわいい、絶対来てきてください、絶対似合うで。ひなさん何回言うん、え、なんかコトチキのメニュー見てなかったらしくて、何食べてん、何食べるんですかって聞いたら、まだ決めてないって言ってたけど、絶対ハンバーグドリアやと思うねん。その朝ジュッキーが食べるもの大体予想してるから。ナミウカガーリンクシリンプピラフやろな、絶対ちゃう？ナミウカ違います？らしいけど、もがちのお芋のやつ、え、お芋なおすすめですよ。実はダズリンのあかりちゃんコラボのパーカー3着あります。え、1着ください。これね、ミリアのコースター引いて、私、あ、言ってた今日、みーちゃんのコースター引いたって言ってた、みーちゃんの話したら。明日学校なんであんの、今年ハンバーグドリア食べて、ほらな、言ったやん。
絶対食べると思ってたもん。その言ったし、ことちに絶対ことちハンバーグドリアでしょって言った。それは分からんでって言ってたん、絶対そうやと思った。だってことちハンバーグ大好きやん、知ってんで。ことちゆっくり食べてました。昨日ことちと遭遇した人おらん。コトチちゃんとゆっくり食べてた？メンバー専用席があるからね。ねえ言っとったな。ちひろもちひろ行くんちゃう？ね行くって言ってたで。ちひろいつ行くって言ってたっけ？忘れとったの？忘れたの？なんか言っとったっけ？今日お腹すいたって言ってたら、グスプ行ってこいって誰かに言われたしな。走って行ってこいって言われた。あ、そのコラボカフェやりたいな。コラボカフェやってみたいな。なやきさんありがとう、流れもおいしい。痛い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 。もみほぐし行きたいんですけど。コトチが笑ったらすぐ気づかれるから、アイシャンと声を薄めながら2人で食べたらしい。え、バレへんのあれって。バレるくない？もみほぐし行きたい。グッドスプーンのメンバーの席って結構目立つらしい。気づかれるよなあれ。朝飲むやりたいの、生クリームいっぱいいっぱい乗せたい、ドリンクに。いやさ、絶対パンケーキやんな。やったら最終的にはサインしてたからバレたらしい。いやバレるやろ、絶対バレるよ。朝で喋りたいこといろいろあるけど、オンラインまで撮ってる。たくさん話そうな。二人っきりの空間やから、オンライン。オンライン二人っきりの空間やからな。オンライン楽しいよな。でもその今握手会が楽しみやね。神戸も楽しみやけど、オータムフェスも。オータムフェス楽しみやな。みんな見ててくださいね、オータムフェス。時間足りひんがするから増やすね。ありがとう、いっぱい喋りたい。いっぱい食べたい、いっぱい喋りたい、いっぱい喋りたい、みんなといっぱいほんまに喋りたいって。時間足りひんよな、あんなオンラインなんて。1時間欲しい。1時間欲しい。えんちゃん稼いでさ、ありがとう。しかもオンラインってさ、うちわとか見せてくださるやん、ありがとう。でもそのメモをな、そのメモを会場に忘れてきて、マネージャーさんから忘れてんでって送られてきて、すいませんくださいって言ってバッグに入れ忘れてたらしい。後ろの髪ボロボロ、ボロボロじゃないですから、ちゃんと持ち歩いてるっていう証拠。1時間あっても50分ぐらい朝なんか喋ってそうほんまにほんまにそれな。あ、もう喋らせへんから相手に、何やねんな、うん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 みたいな。
1枚で15秒か、えー、やばいな1時間ごめんなさいね、みんなそんな欲なんて言ってしまって、ごめんなさい欲を言ってしまってすいません。朝のも皆さんとたくさんお話しできるように頑張りますわ。やっぱオンライン話し会って詳しい思いもするし、気づいてもうちょっと皆さんとお話しできるように朝のも頑張りたいなって思った。こんばんは、こんばんは、こんばんは。次何月やったっけ、来月か。あれさ、来月何着るって言うとき言ってないもの、みんなに遊んでメモしてるから決まってるんだけど、ナンバー式もいいけど早く個別握手会もしてほしい。ナンバー式の今日休憩室さんに教えてもらったナンバー式の方法、今年のお話からやんな 75% 今年が。そうな、どんな感じ今年の話か。でもそんなも相手に喋らせへんと思う、喋らせてないかもなあ、スティッチさん。さ、喋らせとったスティッチさんに。こんばんは。オンラインはね、企画して何枚以上ってしてるしメンバー多いんで、なあそんなもやったもん。もうその出そうからへん、そういうのどうしよう、困っちゃう。なんか唇痛い。ああ明日の時間まで見てみますね。いやそのダンスとか参加してないんだけど大丈夫かな。やばそう、明日の時間まで全部やばそう。見なかったことにしよう、見なかったことにしよう。見なかったことにしちゃおう。握手会のナンバー式ってあれやんな、3人ずつやんな。学校じゃなくて、え、学校のやで、学校の時間割にダンスってあんねん。でもさ、ダンス分からへんねんけど、なんか友達なんかグループでダンス考えるみたいなやつやけど、その参加してなかったから分からへんねん。最近ダンスの時間学校おらんかったから。体育祭とかないの？え、多分浅野が引っ越す前にあったと思う。ダンスの授業って浅野誰よりも有利やん。え、じゃあね、ダンス部とかに入ってる方がおるからさ、逆に教えてほしいもんな、ダンス。ほんまにそのこのダンスが苦手やと思ってなかったんけど、自分も高校の友達にコピロの絵で、え、めっちゃなんか歌っちゃおうかな、やだ。ギャリーさんハートありがとう、マチさんペルありがとう。ペンダと一緒に顔振ってみた。あと2日でイベントも終わりや、早いですね、早すぎるな。よさん星ありがとう。早いな時って、もう10月もあんで、やばいな、もう時って早すぎるわほんまに。ゴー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 、青春のラップタイム、競うみたいに息を切らし、ラップタイムって息切れちゃうよね。
息切れちゃうよね、ラップタイムって一番。ほんまに息を切らしやねんな、あれ。ガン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 。たくさんありがとう。何これ、拍手？ダンス部の子が私 NLB の子にダンス部ほんまに言われてそうで嫌だ。すいません。でも授業中に無意識に踊っちゃうねんな。違う、なんか今日やらなあかんわこれって思い出して急に。で iPad に入れてるから iPad で見れるやん。だから授業中こっそり見てちょっと振り確認するっていうのを授業中やってる方はその踊り出してると思う。一瞬のラップタイム競うみたい。青春のラップタイムは NNP で初めてしたけど、これえそうなんや。気を切らし処理になって一秒でも巻き返そう。ちゃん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 。ココリさんハートありがとう。音外れてんだよ、やばいって。その音痴のバレるってやめてください。音痴のバレるちゃバレちゃうって。あやむらさんありがとう。もう絶対カラオケ配信せえへん。もういや、朝のコトチみたいなイメージつけたくないもん。コトチに失礼すぎ。コトチみたいなイメージつけたくないもん。コトチのリアルジャイアンリサイトルよりはいいね。あまさんありがとう。でもコトチ自分でも言ってるから。30分です。もう9時半。早っ早っ。ほんまにフータのあのうまさが欲しいな。アイシャムウタうまいよな。アサヤちゃんめっちゃ男友達だ。すいません、男友達一人もいません、ごめんなさい。これアイドルとか関係なくほんまにいません、ほんまにいません。私告白されたこともないのですいません。まだ眠くならない、大丈夫ですよ。なんて言ったって今日爆睡してますから。でも眠い日ね、めっちゃ寝た日ってさ動けんくなるよな。リンさんありがとう。じゃあ今度の握手会で告白します。待ってますわ。みんなから告白たくさんもらえるやん。そのよかった、人生で一度も告白されたことないのに。絶対嘘やんって言われるけどほんまやねんけど、どうしてくれんの。まあ、生まれ持ったアイドルってことやんな。そのなんか手首いた、手首いた。こんばんは。あいばばばばばばば、普通にスマホ揺らしちゃった、手動かしたら。指長いな、長い指。なんか手でかない、手でかない、なんでなんか手でかない。こんなに屋さん手でかかったっけ、これ誰のせい。なんか手でかない、なんか手でかない、なんか手でかいねんけど、どういうこと、どういうこと。あ、そんなこんな手でかくないって、誰のせい。
こ、いや、そんなこんな手でかかった？え、なんでなんでなんで、え、こわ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 、え、絶対これ浅野の手じゃないわ。え、浅野こんな手でかくないって、怖いって。わさびのやつありがとう、ケーキ。顔小さくなった、え、顔小さくなったってことこれ。浅野こんな手でかくないもん。え、どういうこと、え、これ誰の手、怖いねんけど、誰の手、え、なんか手でかない、顔小さくなったってことでいい、え、こんだって顔、え、え、こんなに手ってでかかったでした、下かから誰か、え、ほんまにな、あ、絶対こんな手してないもん。ナオキさんありがとう、成長したんや、身長、身長も成長してるかな。3ポイントは手が違うから、プルプルな唇やから、やだ、手が大きいとこですって言いたくない、なんか後で。右手だけ、左は、え、左もでかない、え、怖っ、怖すぎひん、私の手ってこんなにでかいの、しかもなんかこっちの方が白くない、え、怖怖怖、なんかこんなアニメあったよな、何やったっけ、ヌーベみたいな、ヌーベみたいなあったよ、ヌーベみたい、うわヌーベ見た、うわヌーベ好きやったな、ヌーベみたいな、うわヌーベってどっかで配信してない、うわヌーベ見た、手が大きいアイドル握手のしがいがあるやん、手でかすぎ、え、怖っ、え、なんか手でかない、ほんまに、え、怖すぎんねんけど、そのこんな手がでかくなかったって、伸びてるわ多分。地獄先生ヌーベよね、そう、それみたい、妖怪のやつやんな、なんかドラマみたいな、ドラマ探そう。ボンロロイトさんありがとう、あとスクショ、スクショして、朝の手で書いた反面みたいな、やめるわ、やめるやめる、やめて、そんなやめて、やめてやめて、そんなやめてやめてやめて、あかんかん、やめとくわ。地獄ヌーベ、地獄先生、アーサー、もう沖縄やんそれ、アーサーやん、アーサー住民なかったっけ、もうスクショしてか、やめて、手ちっちゃい系アイドルみたいな可愛く書いてて、ヌーベ若ぽんさんがキャンプでしたね、え、懐かしい、キャンプも懐かしい、キャンプ懐かしい、私昨日何してました、私昨日一日何してました、いや、私昨日何してたっけ、記憶がないねんけど、昨日、私昨日何してました、え、私昨日何しとったっけ、え、私的な何しました、あ、学校か、いや絶対じゃあ何かあったよな、さっきの、あれ昨日したっけ、やばい、なんか最近曜日感覚がないから、何してたか分からへん、昨日何してたっけ、そんなフォアモカ飲んだってことは、あ、そっか、思い出した、そうでしたね、明日学校、昨日学校行ってましたね、ボード買った、あ、そうや、昨日ふーたんとお寿司行ったんや、忘れてた、そうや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 、手スクショさせて、え、隠すわ、もう隠すから、忘れてた、昨日ふーたんとお寿司行ったんや、なんかもう分からへんねんけど、あ、虫刺されてる、強化やん、サナ、あ、サナ強化化してるわ、なんか足刺されてる、あ、そうや、昨日学校で刺されたんや、忘れた、もう忘れなんてしなくてもいい、いや、これ長いねん、ちょっと目を離して戻ってきた、昨日、私昨日何してましたって、けどなあ、昨日何したとか忘れた、一昨日も何したか覚えてない、一昨日
昨日行って何？金曜。金曜。金曜。金曜何してました？その。金曜って何しました？その。朝何したって言った。金曜ってどこで配信してた？ここでしてた？お家でしとった？え？記憶ないねんけど。何食べた？何食べたのは木曜やろ絶対。だってテスト終わりやもん。キヨがこ、え、その後はその、あ、そっか、コフリ予約したんやの。そうやそうや。日高浩二さんありがとう、カップケーキ。うゆうぴょんでた。いや、記憶ないねんけど、ほんまに。その何してるか記憶ないねんけど。学校で絶対してないから、その。ほんまに記憶ないってこういうことですよね。怖いわ。毎日に着替えてください。え、絶対鈴鹿の。アイピさんやったっけ、毎日に着替えてるの。今日もレブスティー。いっさやで、今日もレブスティー。でもさっきあずきちゃんも買ったから、あずきちゃんもある。え、めっちゃかゆい鎖骨。なんでこの際かゆい。まちひろさんありがとう。学校にはアイドルしてる人いますよ。仲いい子だけ。それかみんなが知ってるけど言ってくれないだけかって思ってる。あんこは粒あんこしやん。粒あん。うわ、たい焼き食べたいな。寒いからたい焼き食べたいな。そんなに何してたって言うから。え、何してました、その。待って、書いてるよ日記。おばあちゃんは毎日日記書いてたよね。なんで書いてるんやろって思ってた。ね、ほんまにかゆいってさ、こつなんでこのせい。クレープ食べたい、食べたい、食べたい、クレープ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 食べたい、シュークリーム食べたい。やめて、そんな夜に言わんといて。お昼にやってください。クレープパーティーしたいな。え、かゆいねんけど。土曜はフータンとお寿司、金曜はコクレの肉。あ、やってました。あ、そうや、思い出した、金曜久しぶりにグレア食べたら、さて食品。なんでそういうこと言うの。クレープパーティーして食べたんで、朝も食べたんで、誰か焼いてください、誰か教えてください。朝のトッピング買ってきます。チーズケーキ食べよう。なんでみんなそうやって誘惑してくんのよ。あかんって。明日ほんまにお昼チーズケーキ持ってっちゃうよ、そんなこと言うと。コンビニで買えますか、チーズケーキって。まあその学校にいたらお腹すかんねんな。でもお昼気まずいやん、一人だけ寝てるの。だから食べんねんけどさ、本当は寝たいよな、お昼。プリン食べたい。プリン朝好きなの、なんか好み分かれんねん。買えるよ、ほんまに。明日買ってこうかな、学校に。まさか冷蔵庫なんもないの。え、豆腐しかないです。冷蔵庫にクリームチーズと豆腐しかない場合はどうすればいいですか。
わかる、学生の時お昼いつも和室で寝てた。え、寝れるん？お昼ご飯食べたらすぐお昼にする派です。でもさ、なんか食べるの遅いからさ、誰よりも遅いねん食べるの。だからみんな待たせててごめんって感じ。朝のいろいろ片付けたからお昼を食べて、しかもお昼食べる時間も長いからほんまに申し訳ない。スタバ飲みたい、朝も飲みたい。なんかクマちゃんみたいな今日の服装。朝もしかして喋りすぎて食べるの長い？え、喋んなくても長いねんけど。おいしさんハートありがとう。一人で食べてても長い、びっくりする。一人でご飯食べてこんなにご飯に時間かけるみたいな。永田さん食べるのめっちゃ遅いで、永田さんほんまに遅い。永田さんめっちゃ食べるの遅い。朝の以上に遅い人初めて出会ったもん。朝なんとことっちでトークショーやってほしい。カオスすぎるからやめよう。マジでカオスやと思う。波浴衣やらせてほしいことっちを。絶対やばいな。面白そうやな、なめこと子たち。私めっちゃ早くだからゆっくり食べる人痩せやすいから羨ましい。え、そうなの？食べるの遅いっていうあれなんですか？痩せやすいんですか？でも子たちめっちゃ食べるの早いけどめっちゃ細いで、あの人関係ないんちゃう？え、子たちめっちゃ早いけど5分とかで、なんか5分とかじゃないわ、なんか3分とかでスイーツ食べ終わってるけどめっちゃ細いで、あの人。ほんまに怖いから。この前だってリハの休憩中牛丼5分で食べてたもん。5分も経ってないんちゃう、あれ5分も経ってないんちゃう。なんかみんなは半分ぐらいにしか食べれんくて5分しかないから。え、今年5分で食べ終わってたで、一人だけ。ほんまにみんなに見てほしいもん、そのことっちの早食い怖いもん。もう何なん、どこに入ってんのみたいな。ひなさんじいじありがとうね。このじいじはさ、どういう意味なんやろ。ググみたいな、グッドグッドみたいな感じだ。牛丼5分でほんまにやばかった。でもなんかもう最初の頃は驚いてたで、みんなお弁当とか出た時にさ、どっちか誰よりも早いからさ、え、でももう最近当たり前すぎてもう誰も驚いてないけど、朝のはいつも突っ込むけど、え、もうないやんって言うけどな。じいさんありがとう。今年飲んでるんかな。え、飲んではないと思う、ちゃんと噛んでると思うねんけど、歯が多いんかな。だからすごいと思う、めっちゃアイドル見てると思う。羨ましい。朝のほんまに向いてないと思う、そういうとこ。早食いできひんから。やっぱアイドルって休み時間ないからさ、食べるやんすぐ、その間で食べなあかんやん。いや、その間で食べれたりせえへんからさ、なんか夜まで食べれへんとかあるからさ。歯が多い、おもろ。え、歯が多いんちゃう、ちょっと測ってみるわ。周年後のケータリング一番何が美味しかった？お芋。お芋。いや待って、ガパオライスかな。でもそのお米食べちゃうと踊れへんタイプやから、お米食べないでガパオの上だけ食べてて美味しかった。あ、でもサラダ美味しかった、なんかキヌアの。え、めっちゃ皮むけてきた。キヌアの
サラダ美味しかったですよ。めっちゃ顔向けてきた、やばい。めっちゃ顔向けてた、スクラブしちゃった。スクラブしちゃったら顔向けた。ほとんど食べ物の話だな、ごめんなさい。やめよう、みんな。じゃあ、ことっちで早食いの話やな。いけたわ。え、マジスクラブで顔向けた。え、明日マジで朝コンビニ寄るの嫌やな。持っていく、持っていくものあるかな。今冷蔵庫の中を透視してみる。あまり何もないな、スープしかないな。ひなさんありがとう。あまるさんありがとう。いや、ほんまは今日買い出しやろうと思ったんやけど、お弁当のこと忘れとった。最悪。お弁当作ってここまで持って行ってあげたい。持ってきてください、ぜひ。ケーキとか入れても、だって食べなあかんくない、ケーキって。かゆ。え、あとはその冷凍庫にアイスしかないねんけど、アイスとか持ってったらやばい。ほんまにアイスしかないって、クリームチーズとアイスしかないって。マッチャーさんありがとう。ひなさんぷありがとう。いっぱいあごポリポリ、え、また書いてた。あ、マッチャーありがとう。え、もう50分や、早っ。今日は何もね、あさなちゃんは10時までしかできない。あさなちゃんは10時までできないんです。さすがに学校に行く、でも学校にあるんで、アイスの自販機。いや、アイスでいいかな、明日のお昼。それもあり、全然あり。もうそれでいい、もうちょっと買いに行くのだるい。いやでも寒いからな。パン屋さんないの？え、パン屋さん行くならコンビニの方が早い。パン屋さん行ったら悩んじゃうもん。めっちゃかゆ。パン屋さん行ったらパンたくさんありすぎて悩んで、もう絶対電車乗り遅れるわ。学校に食堂ないの？え、めっちゃ混んでんねん。めっちゃ混んでるから嫌だ。お昼しっかり食べないと午後からお仕事できない。え、お昼しっかり食べたら午後眠くなっちゃうから仕事できひん。朝のご飯食べるとすぐ眠くなるからさ、昨日もお寿司食べた後さ、あー眠くなってきたって二人言ったら赤ちゃんやんって言われたし。高校の食堂ほとんど、え、でも高校行く裏にさ、裏っていうか道に食堂の裏があって、朝から食堂の匂いする。あとおばあちゃんの声。朝寝し、朝のほんまにご飯食べると眠くなるんです。あー眠くなってきたっていうの、ほんまに。焼きそばパン買ってきてってパシらせないの。
え、焼きそばパン、焼きそばパンはないねん。唐揚げパンはあんねん、その学校。焼きそばパン見たことない、チョコだって。前宮城に行った時はさ、食堂までが遠すぎてさ、ほんまに行かんかってんな。でもキッチンカーでクレープが来た時は行ってた。前の学校でキッチンカーにクレープが来る日がもう決まってて、毎週何曜日か、その日だけは絶対行ってた。休み学校出てすぐにかファミマ行けへんね。行けへん、そんな、なそれ不良じゃないねん。ご飯食べる時に風邪、いやそのほんまに口癖眠いねんけど、やばい、そんな口癖ほんまに眠い、お腹すいたしか言わへんと思った。眠い、お腹すいた、チョコ食べたいだと思う、朝の口癖。なゆきさんありがとう。だからクレープ好きない、え、ちゃうで、クレープが好きやから、あのその日だけは行くみたいな。購買でカレーパンにカレー入ってなくて言ったらカレー粉が混ざってます、やばい。キッチンカーでクレープいい学校やね。クレープ着とってんな、前の学校。15分、早っ。ランキング読みますね、いきます。10歳なゆきさんありがとう。12位タックさんありがとう。11位ジョーさんありがとう。10位ジョーイチさんありがとう。9位佐藤さんありがとう。8位日高浩二さんありがとう。7位ココロさんありがとう。6位ゆさぽんさんありがとう。5位ヨシさんありがとう。4位キラリンさんありがとう。3位ひなさんありがとう。2位マツさんありがとう。1位トキちゃんありがとう。みんなありがとうね。皆さんありがとうございます。本日もありがとうございました。あと2日頑張りたいと思いますので、ぜひ来てくださればと思います。あと2日ぜひ来てください。イベントショールーム終わったら寂しいとなるよ。イベント終わってもお乙女フェスや握手会で会えますよ。皆さんありがとうございました。今日もの朝のクイズ何にしようかな。明日は焼肉食べに行った後に配信するので、皆さん朝のルンルン姿をご覧ください。ほんまに私は明日の焼肉を楽しみに来ていますので、先生との補習も頑張っちゃうよって話ですよね。ママ日帰り泊まりです、朝なんちに。明日ママに挨拶しないの、なんでなん、みんなほんまに。今日まつげ綺麗やな。かゆ。ママ明日大阪観光してるらしいですよ。探してみてください。いつも綺麗やで。え、何揃えてきた二人。朝のママ、朝のちゃん産んでくれてありがとう。やばい、ママ泣いちゃうって。ひなさんママ泣いちゃうよ。ママ明日声だけショールームでや。え、ママと別行動やからした。顔似てる、え、似てないって言われる。でも似てるも言われる。ママショールーム見てるのかな。見てるかも。わからん。
来週お誕生日そうですよ。18歳。ピースピース。18歳。ピースピース。ケーキもらえること期待してるので私は。私はケーキをいただけることを期待していますので。くれないかな。ケーキもらえないかな、誰かから。来週。ケーキ。ケーキもらえないかな。誰かケーキくださないかな、さんに。誰かケーキ、ケーキ、ケーキお願いします。お願いしてください、上の方に。上の方にお願いしてもらっていいですか。明日も父でいい。やばい、59分や。明日の配信書いてない。え、8時で。ちょっと待って、書くの忘れた。8時で。みんなスクショして。書くの忘れた。みんなやばい、もう59分や。みんなバイバイ。やばい、もう切れちゃう。バイバイ。ごめんね、書くの忘れた。バイバイ、みんなありがとう。やばいやばい、切れちゃう。バイバイ。じゃあね、ありがとう。明日も来てね。